このセンサーによると反応を示した場所は地上の5カ所。この中に私が探し求めているものがあるのね。行け、粘土コネクターたちよ、行くのね。どんどこコネ。クレヨンしんちゃん、嵐を呼ぶ。粘土ロロン大変身。キャッチすれば？しなかったか、しんのすけ。あら、聞こえちゃった？音しないように出そうと思ったんだけど、つい。しんちゃん、おならしないでよ。鼻詰まりでも、臭いのがわかる。そうじゃなくって、外の方で音がしただろ。ちょっと見に行ってみましょうよ。話したい人がいたら前に立って十字ボタンの上を押してごらん。その先に風間くんがいるよ。試してみて。しんのすけ、十字ボタンの左右を押し続けると走ることができるぞ。試しに十字ボタンの右を押してみろよ。
長くてお邪魔ですな。お、そうだ。しんちゃん、できた？はい、できました。もう、そんなもの作っちゃダメでしょ。え、ほら、ゾウさんの鼻が長くて邪魔だから渦巻きにしただけだけど。ハエ、ハエも認めたのか。何を。もう、なんでオラのゾウさんの鼻にハエが。そりゃしんのすけ、そんなものを作ったら吉永先生だって怒るに決まってるだろう。ほら、ゾウさんの鼻を渦巻きにしただけだぞ。渦巻きにするからよ。え、渦巻きにしちゃいけないの。その話はもういいから、早くご飯を食べる。ほら、芸術の話をしてただけだぞ。私の名前はコーネル・ネンドース、偉大なるネンドネシアの国王だね。私はこの柔らかマサグールに導かれたまでだね。まずは君に感謝するだね。俺に感謝。ほら、おじさんに親切にした覚えはないぞ。いやいや、君が幼稚園で作ったもの、あれはすんばらしいね。おー、分かっていただけましたか。え、素晴らしいって？あれはどう見ても
君が幼稚園で拾ってくれた粘土は粘土コネクターというんだね。私の住む地下世界と君たちの住む地上世界をつなぐ重要な粘土生命体なのだね。その粘土コネクターが何者かにやられてただの粘土にされてしまったのだね。それを君が拾って私の国で虎の穴と呼ばれるものを作ってくれたというわけだね。粘土コネクター？虎の穴？何言ってんだこの人。虎の穴とはトランスポートホールの略だね。私たちの世界と君たちの世界をつなげるためのワープホールのことだね。おじさん違います。あれはゾウさんの鼻巻き巻きです。ってお前も何言ってんだか。とにかくあの渦巻きが虎の穴なのだね。それにしてもあの形を正確に作れるのは修行を積んだ粘土コネクターだけなのだが、君はただ者ではないね。いやーそれほどでも。でその国王様がうちに何の用で？私の発明した柔らかマサグールがこの家に理想の柔らかさがあると示したからだね。君かね？違うね。それともそこのベビーちゃんかね。ほっぺの柔らかさはいい線だが微妙に違うね。それともそこの犬かね。違うね。この主人でもないね。ということはあなたね。間違いない。腹だるみ 33.8 だね。 33.8 読みは3つ 38 だね。3つ 38？ 腹だるみ？はい、体脂肪率とお便秘の最高のバランスだね。ちなみに 33.8 という数字はコーネルネームミサエというふうに読めるのだね。おお、母ちゃんと同じ名前だぞ。おお、なんという偶然だね。三つ、三、エイトで、ミサエ。笑うとこじゃない！ってちょっと、痛いじゃない！おお、これこれ、この柔らかさを培養できれば、私の理想の柔らか国家が作れるね。どうか。私の妃になっていただけないかね。朝は柔らかいクッションを食べ、昼は柔らかいこんにゃくを撫でながらまどろみ、夜は柔らかい枕を頬張り、柔らかいプリンの上でお休みするのね。言ってることめちゃくちゃだけど、今のダラダラな生活と変わってない。なんかムカつく。
むむ、なんだこのカサカサの肌は。理想の柔らか指数でありながら乾いた砂漠のようなパサパサ感。母ちゃんは妖怪白塗りおババだからパサパサのシワシワだぞ。うるさい。やっと見つけた柔らかさなのに、やっぱり体脂肪率とお便秘のバランスにお肌の潤いがついていけないのかね。おや、またやグッドタイミング。ついにネンドネシアと地上の他の4つのコネクターもつながったようだね。そこの女、カサカサお肌がピチピチになるまでアマゾンにでも飛んでいってしまうのね。そしてコネクターと一緒に伝説の硬いヘラを探すのね。おい、人の女房を勝手にどこかに連れ去っちまうなんてどういうつもりだ。くさい、なんという悪臭。説明しよう。オラの父ちゃんの足の匂いは猛獣も一撃で倒すぞ。なわけねえだろ、勝手な説明するな。お前のような臭いやつは火山の熱で消毒してやる。ハワイへ行って硬いヘラを探すのね。うるさいね。子供は風の子。家の中にいないで外で遊んできなさい。アラスカに行って硬いヘラを探すのね。お前は骨を埋め放題な砂漠へ行ってしまうのね。でも探すのは硬いヘラなのね。ついでにこの町のやつらも吹っ飛ばして硬いヘラを探すのね。そして地上を私の王国の柔らか植民地にするのね。